今回紹介するトヨタカッコは小森隆弘さん、大学4年生。小森さんが頑張っていること、それはウィンドウサーフィン。小森さんは関西学院大学ウィンドサーフィン部の部長として、土曜日曜日の全体練習のほか、平日などにも海へ繰り出し、練習や後輩の指導に取り組んでいます。ウィンドサーフィンを始めたきっかけは、高校時代にヨット部に所属していまして、はい、そのウィンドサーフィンの存在は知ってたんですけども、それで大学に入ったらウィンドサーフィンをしようと思いまして、ウィンドサーフィンを始めました。マリンスポーツっていう、そういう新しいジャンルに挑戦したいなと思いまして、でかつやっぱりこの大自然を感じられる、すごいいいスポーツだなと思い始めました。ウィンドサーフィンの魅力は？そうですね、やはりそのスピード感がすごいありまして、爽快な気分になりますね。その大海原を自由自在に走り回れるっていうのがすごい魅力です。心がけていることは？そう、私は誰よりもまずウィンドサーフィンを楽しむことを心がけています。やはり、そのスポーツをする以上、そのスポーツを全力で楽しんだ人が勝つのではないかなと思いまして、楽しむことを大事にしています。小森さんは大学1年生の時から、それまで活動を休止していたウィンドサーフィン部の復活に力を注いできました。その結果、現在ウィンドサーフィン部には8人の後輩が誕生しました。ウィンドサーフィン部として活動してどう？本当に後輩の成長を間近で感じられるっていう、やっぱそれがしかもこう成績になって現れる、それを感じられるのが一番の幸せです。ウィンドサーフィン乗ってる時は個人なんですけども、やはりこのチームがいる、そのチームの存在がすごい大きくてですね、やはりそのチームがあるからこそ自分が頑張れる、そこが一番大きな僕の原動力です。小森さんは昨年2月に和歌山県で行われた全日本学生ボードセーリング選手権大学対抗戦の個人の部で優勝。12月にはフィリピンで行われた世界大会にも出場するなど、優秀な成績を収めています。そんな輝かしい成績を残す小森さんですが、個人の成果以上に嬉しいことがあると話します。私の後輩が新人戦で優勝しまして、日本一になったことが一番の今の思い出ですね。3月初旬に静岡県で行われた全国インカレ新人戦で小森さんの後輩が優勝。昨年7月に琵琶湖で行われた七夕カップでは団体戦で優勝するなど、チームとして好成績が残せるようになりました。活動を通して学んだことは？大学生としてやっぱりこういうチームでやってる以上は、そのやっぱり個人というよりかも、そのチームで協力して何かをするっていうところに、やっぱすごいこの大きな学びの場を感じますね。一つのことに熱中して本気でやっぱりその、成績を残すことを目標に、みんなで協力して練習してきた中で、最後この大会で、成績を残した時に嬉しくて流した涙、が本当にいい経験になって、やっぱそれが本当一生の宝じゃないのかなと思います。後輩たちの活躍に喜びを感じながら、ウィンドサーフィンを楽しむ小森さんにこれからの目標を聞きました。そうですね、やはり、個人の目標としましては、これから国民体育大会の方の出場を目指して、活動していきたいと思います。チーム設立3年目になります、すごい若いチームなので、これから10年20年必ず存続していけるチームっていうのを目指して、強いチーム組織づくりを目指したいと思います。国体出場の目標に向かって頑張れ、小森隆弘さん。